どう？あったかいね、レオさん、おいでよ。遊ぼうかな、ね、シロさん。あったかいの？おいでって言うよ。レオさんは、こんにちはって。ね、さよなら。レオ、みかん食べ。あれだよ。ピヨ。何してんの？レオ、チョコと、美味しいようかん。レオ、おいでよ。そういうことばっかり言っちゃう。ね、もうかけちゃうよ。さよなら。さよなら。お風呂入ってよかったね、レオさん。レオさん、グッチョー。もうかけちゃったの？そういうことするのよ。大丈夫だったの？大丈夫？本当？これだよ。もしもしって。あ、もしもし。ねえ、レオ。レオ。お風呂入ってる。